2022年の4月2日、桃村山会の黒滝山へ登ってきました。今そこが黒滝山山頂です。ちょっと見通し悪いですね、あれ。そこからちょっと降りたところ、この景色がいいんで、あそこが、一番台形になってるのが茶臼岳ですね、那須のね。手前が、南笠山、その一番外れが黒谷岳山か。とんがって見えてるのが朝日岳、左の方が三本槍だと思います。あとちょっと景色悪いから向こう新潟の方はちょっと見えませんね。から下が那須町から黒磯町の方はずっと見えてますね。あとなんか天気はいいんだけどね、この辺は最高にいいですけど、あれですね、ちょっとやっぱり日がすごくいい、空気もいいんでね、いい天気で良かったですね。さあこれからここから降りていきますよ。最高の日和ですね。ただ雪がすんごいあるんでね、気をつけて降りたいと思います。